物語シリーズには作中でたくさんの小ネタ、パロディが入れ込まれていますが、実は本編以外のシーン、オープニング映像の中にも外部の作品に影響を受けている場面が存在するのはご存知でしょうか。そんなわけで今回はオープニング映像で流れるオマージュをまとめてみたので見ていきたいと思います。一つ目は、化け物語、翼キャットのオープニングテーマソング、シュガースイートナイトメアですね。この曲には、実写版とアニメ版の2種類の映像が存在するんですが、実は実写アニメとで、おのおの異なったテーマで作られているのはご存知でしょうか。まず一つ目の実写バージョンは、1960年代に流行した、アングラ系な雰囲気をイメージして作っているらしくて、シュガースイートナイトメアって、他のシリーズと比べて、画面が横長に作られていて、アスペクト比が映画館の横長スクリーン、いわゆるシネマスコープになってるんですよね。全体的にモノクロ映像になってるんですが、これは50年代から60年代の雰囲気を再現しているからなんですね。そしてオープニング映像を進めていくと、裸体の上に路線図が書き込まれたシーンが確認できるんですが、これは60年から70年頃に活躍していた柘植義晴という漫画家の柳屋主人という短編作品から影響を受けていまして、実際に作品内の冒頭を見てみると、ここが芝公園、ここが東京タワーといった感じで、女性が指を指しながら都内のスポットを説明するシーンを確認することができます。そしてもう一つのバージョン、アニメ作画の方なんですが、シュガースイートナイトメアは全体的に性的で過激な表現が多くて、まあ、これはオープニングディレクターがオイスさんだからというのもあると思うんですが、アニメ版の方では80年代に流行していた漫画作品キャッツアイからかなり影響を受けているらしいです。映像を確認すると、いくつかキャッツアイのパロディと思われる場面がありまして、例えばサビの部分で羽川さんが喘いでるシーンがあるんですが、キャッツアイの方でも同じような構図を見ることができたり、髪の毛が両サイドになびいてるシーンがあるんですが、これもキャッツアイ1期のオープニング映像で確認することができます。ちなみにキャッツアイのオープニングには一瞬だけキャラクターの髪の毛が消えて坊主になるという作画ミスが存在するんですが、シュガースイートナイトメアの方でも初期段階では羽川さんが映像中に一瞬だけハゲるっていう構想があったらしくて、さすがにかわいそうという理由でボツになったらしいです。実行されなくてよかったですね。続いては月物語、四つ木ドールの主題歌、オレンジミントですね。この曲は映像中で背景やキャラクターがものすごく動いてて、初めて見た時は画面酔いした記憶があるんですが、結構いろいろな模様が映像中で流れる中で進んでいくと、背景と床の一部にオレンジ色の六角形の模様が使われている場面がありまして、これは1980年に公開された映画シャイニングに登場するオーバールックホテルの床と一致しているんですね。通称シャイニングカーペットと呼ばれるものなんですが、ただこの六角形の柄自体はヒックスヘキサゴンというちゃんとしたデザイナーが考えた模様らしくて、むしろシャイニングの方がそれを無断で使用していたそうなんですけど、色合いといい床に配置したことを考えると、完全にシャイニングのオマージュとして使われているのがわかりますね。多分シャイニングがわからなくても、この画像は見たことがある人は多いんじゃないでしょうか。次に紹介するのは、恋物語、ひたぎエンドで登場した木枯らしセンチメントですね。この曲に流れる映像は、1980年代のラブコメをイメージして作られているんですが、作風の元ネタは複数のイラストレーターを意識した作りになってまして、雲の色合いや描き方は漫画家の渡瀬製造、車の光沢や影の付け方はイラストレーターの鈴木英人から影響を受けていると思われます。そして、オープニング映像の中で、キャラクターデザインに上条治という人物がクレジットされているんですが、ちょっと読み方が合ってるかわからないですけど、上条さんは宇宙戦士ワルディオス、魔法のプリンセス、ミンキーモモといった80年代のアニメ作品を支えてきた作画監督の一人らしくて、実際に上条さんが携わってきた作品と比べてみると、線の入れ方やまつげの濃さといった当時の作画の特徴が一致しています。最後は終わり物語で、星野扇ちゃんが歌っているディーセントブラックについて紹介します。この曲の映像中では、扇ちゃんが時計の針にぶら下がっているシーンを見ることができるんですが、このシーンは1923年に放映されたロイドの用心無用が元ネタではないかと考えられます。ロイドの用心無用は、主人公のロイドが別れた元恋人ミルドレッドに対して汚名返上を果たすためにビルに登る反則キャンペーンに挑む物語となってまして、特に主演のロイドが高層ビルの時計の針にぶら下がるシーンは、サイレント映画を代表する名シーンとして他の映画作品でも何度もオマージュされているのを確認できます。オレンジミントの方でも映画作品がオマージュされた例があるので、おそらくこれはロイドの名シーンである可能性はかなり高いのかなと思われますね。まあ、正直分かる人にしか分からないですけど、はい、以上がオープニング映像のオマージュでした。ありがとうございました。